圧縮袋。そうだな。止まった。よし。スイッチオン。こんなんでいいんかな。なのかな。多分こんなもんだと思われます。できました。皆さんこんにちは。きくちゃんとももはです。最後までご視聴ありがとうございました。今週は
布団圧縮袋を使っているところを動画にしてみました。先日100均に行った時に見かけてリクエストをいただいていることを思い出したので買ってきてみました。ビニールを吸っている場面もあったので、掃除機好きな方にはいい音をお届けできたんじゃないかなと思います。いかがだったでしょうか。感想やリクエストなどお待ちしています。この動画がいいねと思ってくださったら評価とチャンネル登録をお願いします。猫のキクちゃんがメインのチャンネル、ももはチャンネルもやっていますので、こちらもよろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。さようなら。